おはようございます。のぶです。ちょっとまだ眠いですけれども、今はですね、ちょっと早く起きてしまったんですが、朝の、4時前ですね。これから、洗濯をして、いきたいと思います。大体洗濯は、大体2回ぐらいしますね。朝はですね、こちらのサプリを飲んでいます。ビタミン D とロディオラ、こちらを今、毎朝飲んでいます。朝はですね、あんまり食べないんですけれども、自分はリフティング、フリースタイルフットボールをやるので、やっぱりちょっとお腹が空きます。なので、ヨーグルトと、冷凍ブルーベリー、そして蜂蜜をかけたもの、こちらを、朝ちょっと食べています。はい、今、公園の方に着きました。これから練習をしたいと思います。基本持ち物なんですけど、水ですね。水2本。あと、こういう充電用のですね、スマホの充電器とかいろいろ入ってます。あと、ボールですね。持ち物ってこれぐらいですね。じゃあこれから、じゃあこれから練習していきたいと思います。そうですね、基本、2、3時間は最低でもやります。で、調子が良ければ、5時間、6時間ぐらいはちょっとやりたいなって思っていますが、練習時間の量じゃないんですけれどもね、質も大事なんですけど、じゃあ、でもできるだけを、たくさんちょっと練習していきたいと思います。ということで、いかがだったでしょうか。朝起きてから、練習場に行くまでということで、ちょっと動画に上げてみました。1日密着っていうか、そういう感じでまた今後やっていきたいかなって思っていますが、とりあえず、朝起きてから練習行くまでということで、ちょっと動画を撮ってみました。ではまた、次の動画で会いましょう。ご清聴どうもありがとうございました。